新ラジオベロキュー。かなちゃんからまゆたんに指令です。自分の好きなところを教えてください。髪の毛です。くるみさんからチアッキーに指令です。自分の嫌いなところを英語で言ってください。ノーズ。それではいきます。 KBC ラジオベロキュー。こんばんは、アーミンこと姫崎亜美です。福岡市中央区長浜1丁目にあります KBC ラジオからお送りしていますベロキュー。木曜日はリンクのアーミンとその仲間たちのキューティーでレディーな25分でお送りします。そして今週一緒にベロキューをお送りする仲間は、こんばんは、リンクのまままゆことまさきまゆです。こんばんは、リンクのちあきこと吉川ちあきです。よろしくお願いします。まゆたんの自分の好きなところは髪の毛、はい、そうなんです。それはどうしてですか。なぜかというと、なぜかというと、私生まれつき結構ストレートで、うん、宿毛矯正をかけたことがないんですよ。素敵。そして世の中の女の子は今日雨降っとるけんちょっと髪がまとまらんっていう悩みが多いと思うんですけど、うんうん、はい、私そういう悩みはちょっと幸いなことになくてですね、全然だからまとまらない感覚がわからないんですよ。だからそういうところはいいなと思って好きですね。魂すいません。私アーミーはもう半年に1回宿毛かけてますね。マジですか。今も宿毛ナウですね。ナウですか。かけないと髪が大惨事、うん、まとまらないってどうなるんですか。いやもうバサバサですよ。バサバサ、もう何使ったってもうバサバサだし、もうこれシャンプーとコンディショナーのせいにして変えてもバサバサだし、宿毛かけたその日だけめっちゃツヤツヤストレートみたいな。そうなんだ。そういいね、素敵。え、千秋はどうして自分の英語で花、そう、うん、ノーズ花です。どうして嫌いなんですか。ちょっと笑ったら横に広がるパターンの花なんですよ、うん、でも結構みんな笑ったら、うん、なるよね。私もなりますよ。低いけんちょっと嫌です。あー、もうちょっと花の高さが欲しかったと。そう、ツンってツンって、なんかツン、なんて言ったらいいんでしょうか。尖ってる感じ。そう尖ってほしいんですけど、ね、丸いんですよ元から。外国人さんみたいな。そうあー、なるほどね。ユミも多分同じぐらい、うん、同じような悩み持ってて、確かに、なんか横に広がるとか言って二人でその悩みをずっと話し寄った時がありました。分かち合ってるんだ。どうしたらかなってね。あ、でもなんかノーズシャドウとか、あ、鼻を高くするように見せるメイクが流行ってるから、うん、今度それやってみたらいいんですね。そう、やってみる。今度じゃあ塗ります。ちょっと頑張る。アーミン茶色に、アーミンが塗ってくれるんだって。マジ、はい、あんまり塗りすぎたらあれよ、痛いよ。なんかああいう風になるよ。なんか楽しみにしてて筋が入る。今日はチューキーとモモエとアーミンの3人で楽しくベロキューをお送りしていきましょう。はい、はい、皆さんからのフリーメッセージもお待ちしております。宛先は E メールは全部小文字で veq@kbc.co.jp、 ファックス番号は 092-722-4242 です。それでは1曲聴いてください。7月30日発売、メジャー4枚目のシングルに収録されている曲です。リンクで夏恋。そこここ プレミアムが精一杯。あ、お腹が鳴った今。さっきからめっちゃ鳴ったよね。そうなの。なんでだろう。わかんない。福岡市中央区長浜1丁目にあります KBC ラジオからお送りしていますベロキュー。では早速いただいているメッセージをご紹介しましょう。ラジオネームパサーさん、アーミン、チアキー、ももちゃん、こんばんは。こんばんは。早速ですが、持ちコンビ、ももまゆ、チアキに質問です。はい。リンクキューティーからリンクレディーに移られたお二人ですが、うん、キューティーとレディー、ライブで披露する曲が違うのはもちろんですが、歌やダンスで表現の仕方が違うところ、また意識して変えてるところはありますか？また、永遠のキューティー、アーミンが、リンクレディーになるためには何が必要だと思いますか？きっと、アーミンは魔法使いなので、
本気を出せばいつでもレディーになれるんだと自分は思います。これから暑さもいよいよ本番ですが、新曲夏恋のリリースイベントや全国たくさんのイベントも体に気をつけて頑張ってくださいというメッセージいただきました。ありがとうございます。歌やダンスで表現の仕方が違うところ確かにレディーとキューティーではやっぱ歌の内容が全然違って、そうですね、なんかキューティーはなんか片思い中のなんかキュンキュンとした曲が多いんですけど、ね、レディーは結構失恋系の曲が多いんで、うん、かっこいい感じ、やっぱりいかに表情を変えるかって 大切だと思うんですよ。だから私は結構悲しみの表情だったり、うん、また時には憎しみを持った表情だったり、うん、いろいろちょっと切ない感じ、そうそうそう、くるくると表情を変えていくように、顔を変えていく、そうです、うん、笑い方とかも、うん、なんかキューティーはもう満面の笑顔みたいな感じだけど、うんうん、レディーはなんかちょっとセクシーな笑い方、うん、みたいな、ちょっとツンとした笑い方とか、そうそうそう、なんかちょっと上から目線、わかる、あれも、うん、どやった感じ、ね、どや顔でちょっとニヤみたいなあのすごいステージ見てるとどや顔が多いなっていうのは、うんうん、それをみんなうまいんですよ、そう、うまい、めっちゃうまい、もう顔もう特に直子さんとか、うん、もう見入ってしまってやばいみたいな、うん、まだ、うん、まだあれ未熟者だからちょっと頑張らないと、そこはまだまだなんですけ ですけど、ね、頑張ってください、目力とかもね、そう、うん、ね、そう、レディーの振りで、うんうん、あのポーズを決める振りが多い、あれ、ね、多い、そう、あるあるある、3ポーズ連続で、うん、タンタンタンって決めるところがあったりするんですけど、うんうんうん、それをなんか全部違う形でポーズするのがすごい難しくて、うん、難しい、それキューティーでは可愛いのをなんかちょっとゆっくりやるとかが多いけど、レディーはテンポが速くて、うん、あのポーズをパンパン決めみたいな感じ、止まる止まるみたいな感じのやつもあるし、うんうん、ちょっとしなやかにポーズ決めるのもあるけど、うん、それがめっちゃ難しくてめっちゃ苦戦しました。あ、まあ、今もしてるんですけど、それを改善しようとめっちゃ頑張ってます今、うん、頑張ってください、はい、頑張ってください。ラーメンがレディーに入る何、はい、コツ、なんだっけ、何が必要だと思いますか、必要だと思います、まあ、なんかアニメとか漫画とかゲームから離れた方が、うん、ひどいひどい、なんかキャラからもうそういうキャラだけレディっぽくないっていうのがあるかなって言っちゃう、うん、ね、あ、失恋しても、そうそうそう、気持ち分かってねえだろ、ゲームでいいやみたいな、失恋してるよ最近、ね、漫画でも失恋しましたし、そうなん、ちょっとキャラクターが離れ離れになって、何だそれあ、ちょっと経験値が必要ってことですかね、うん、でもなんか公演でたまにアーミンもレディー曲したりするじゃないですか、そう、うん、してる、そういう時全然アーミンレディーでもいいじゃんって思うこと結構ありましたよ、やっぱり、うん、そこは結構自信ある感じですか、うん、やはり二十歳を超えて、うん、まあ、次のお誕生日21になりますし、まあ、大人じゃないですか、うん、なのでやはりちょっとリンクレディーにいてもさすがにもう違和感はないのではないかなと自分でも思いますね。しかも私と千秋年上だからね。そう思った思った、今気づいた、ね、なんでちょっと運営さん、ぜひご検討ください。田澤さんメッセージありがとうございました。続いてラジオネーム前田アピョさん、千秋、アーミー、もんまゆ、こんばんは、こんばんは、前回どの CD を友達にあげるのがいいのか、質問に答えてくれてありがとうございます。アウェイクリンク第二楽章10枚購入しました。台湾に戻ったらすぐ友達にあげます。友達もリンクのこと好きになればいいな。ちなみにアミのソロ DVD も買いました。面白かった。新ユニットインタリム最近結成しましたね。メンバーはチアッキー、モンマユ、ユーミ、なっちゃんです。全部大好きだ。さらに神推しのチアッキーもいます。衣装のスタイルも可愛かった。新曲スイートマイソングはもう劇場公演で披露しましたが、私はまだ見てないので早く見たいな。せっかく3人とも、2月の、台湾遠征のメンバーなので、皆さん台湾のこと、どうでしたか？ちょっと感想聞きたいです。今年から台湾のリンクファンもどんどん増えました。台湾でリンクのライブまた見たいな。それではというメッセージいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。そう、前回メッセージをいただいたんですよ。岸真由さんとあやさんとあーみん3人の時のベロキューで、うん、こうお友達にあげる CD をなんかどれおすすめすればいいかなみたいなメッセージもらって、うん、
あアウェイク買っていただいてありがとうございます。10枚もありがとうございます。でも確かにアウェイクってアルバムだからね、曲がすごいからたくさんいい曲が ね入ってるんで、ぜひよろしくお願いします。お願いします。そうインタリムどうですか、はい、2人とものメンバーですけど、この前、初披露だったんですけど、めっちゃくちゃ緊張しました。リハーサルで私も曲が始まる直前に逃げ出したいって思うぐらいには緊張したんですけど、でも2回リハーサルして本番臨んだんですけど、楽しかった、初めて自分のソロっていうのがあったんですけど、歌のね、すごい気持ちいいですね。なんか皆さんの前で歌うっていうのは、まあ、今までもずっとしてきたんですけど、やっぱりソロっていうのはなかったから、自分の歌声ってどう皆さんに聞こえてるのかなって思ったんですけど、いや可愛かったですよ。物販とかでも結構良かったって見てもらったんで、なんかももちゃん、あの4人で歌ってる時にももちゃんだけ声質が本当にガラッガラって変わるから、すごいやっぱ見入っちゃって、嬉しい、はい、すごい、あいいなインタリムって思う。ありがとうございます。誰どこからだろう、どこからの目線だろうって感じですけど、ごめんなさい、なんか。いや千秋はどうでした？もちも結構あれリハーサルの時からめっちゃもう眉が緊張するって言ってきて、うちも緊張に巻き込まれて、もうやばいってなって、もうごちゃごちゃだったんですよ。で、もうこれは見せられんみたいな感じでちょっと怒られたんですけど、まあでも本番は結構その評判が本当良かったし、なんか夏にぴったりの爽やかなソングになってるんですけど、夏恋に入ってる中でもなんか爽やかな一曲になってるんですよ。だからこれは絶対なんかまたその夏恋の中で通して聴いてもらうと多分良さが倍増、そうなんです、良さがまた分かると思うんで、ぜひ聴いてもらいたいです ね、 そうですね、はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。アピョさんから、皆さん台湾どうでしたかって来てて、台湾って2月に行った、2月、まあ、振り返るとマーミン的にはあのライブの控え室に行くときにエレベーターを使ったんですけど、あのエレベーターの女性の方がいらっしゃってボタンを押す、エレベーターがある、その方が本当に可愛すぎてびっくりした。本当に CG みたいな方なんですけど、もう目も大きくて、もう口も鼻もちっちゃくて、顔も小さくて、で思わず可愛いって言ったらありがとうって帰ってきて、ありがとうって言ってる姿でさえ可愛くて、可愛かった。確かに可愛かったけど、台湾の印象がそれ、そこみたいな、よっぽど可愛かったのね。いや可愛かった、なるほどね、みんな可愛いって言ったね、あの時は、可愛かったけど、どうでした台湾。確かに私はなんか意外と台湾にもアイドルファンの方ってたくさんいるんだなって思いました。確かにリンクその時初の台湾だったんですけど、それにもかかわらずリンクメンバーの名前を覚えてくれてて、名前呼んで手振ってくれたりして、それはすごいびっくりしたし、嬉しかったです。だからライブ終わった後もさ、なんか多分リンクのこと全然知らないおばあちゃんとかもめっちゃ応援してるって言ってるのかも、言葉は分かんなかったんですけど、めっちゃ頑張ってねみたいな感じで握手求めてきてくれたり、すごい優しい方多いなっていう印象がめっちゃありましたね。外でこうライブしたんですけど、こう普通に通ってる方たちも普通に見れる場所でライブしてたら、どんどん人がこう立ち止まって見てくれて、かわいいってこう多分集まってくださって、嬉しかったです、ね、しかも私あの日、ライブの時にこういうっていう曲でスカートがパニエに引っかかって、思いっきりこけたんですよ私。もう尻餅ついて、でもそれで私結構内心焦ってたんですけど、もうそんな時でも台湾の皆さんはすごいにこやかに頑張れっていう顔で見てくれてて、あったかいなって思いました。そういうことあったね、ステージ揺れたもんね、一緒に踊ってたあやのんの顔がめっちゃ見てくれてみたいな、すごい印象に残った台湾のライブでしたね。よかったよかった。しかも食べ物もね、食べ物美味しかったね。そう美味しかったし、でも一番最初台湾に来た日に、結構高級なお店で食べたじゃない、その時が私なんか味がよく分からなくて、その時はちょっとあれだったんですけど、ちょっと気持ち分かるよ高級すぎて美味しいんだけど、ちょっと私たち子供の味覚そうなのなんかこれ食べれるなと思って、これいけるって食べてたら、これフカヒレだよって言われて、
初めて食べたみたいな知らないじゃん。そう、なんか台湾で初めて食べて、そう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 、でスタッフさんはあすっごいめっちゃ美味しかったみたいな感じで言ってたから、うん、あなんかもうそうなんか自分たちの味覚ってまだわかんないからね、うん、美味しいもの食べてるんだろうけど、そう私的にはやっぱ次の日食べた高級じゃない普通の、いや美味しかったレストランみたいな、うん、そうレストランみたいなとこで食べたやつの方が、いや美味しかったですね、好みだったかな。そこのごま団子めっちゃ美味しかった、うん、美味しかった私的に おかゆが好きです。あ、おかゆおかゆ、うん、千秋はうち何食べたっけ、なんかね緑のね、うん、緑のチンゲン菜みたいな、なんか炒め物みたいなやつがあって、あそれがめっちゃ塩味、うん、なんか塩味かわかんないけど、うん、なんかちょっと、うん、美味しい味付けで、うん、美味しい味の好みが味付けだったんですよだからこれはめっちゃ美味しいと思いながらずっとそればっかり食べてて、うん、いいね、なんか台湾はもうなんかこう来る人も優しいですし、台湾あの食べ物も美味しいですし、ね、うん、しかも日本と似てるから、うん、なんかね、うん、確かに、うん、そうまたちょっとライブできる機会があったら、ぜひ台湾でライブしたいです、うん、はい、そうアピョさんメッセージありがとうございました。ありがとうございました。 KBC ラジオベロQでは皆さんのメッセージを募集しています。宛先は veq@kbc.co.jp です。どしどしメールください。待ってます。はい、もう楽しかった、はい、めっちゃ楽しかったし、ダンボめっちゃ欲しい。そう、ダンボね、そう、ももちゃんダンボ大好きだからね。そうなんですよ、めっちゃ欲しい。そう、からね、もうあの素朴な顔がたまらないですからね。いいね、パンプキン、うん、そう、パンプキンよ、パンプキンいいね。そう、なんか今日持ちコンビって珍しいですね。そう、めっちゃ嬉しいと思って、うん、そう、持ちコンビっていうのはちなみに、うん、ももまゆのも千秋の血を取って持ちコンビなんで、またこのね同世代な感じのメンバーでまたよろしくお願いします。また呼んでください。お願いします。来週はどの2人が登場するのかお楽しみに。ベロQ、今日のお相手はリンクのアーミンとモモマユとジャッキーでした。それではまた来週、バイバーイ、バイバーイ。ことぶきやプレゼンツ、アーミンのこれ高まります。このコーナーではアーミンが高まるサブカルチャーの世界を冒険します。プレゼンターはフィギュアメーカーことぶき屋のヤバすぎさんです。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。早速なんですけども、はい、暖房ストラップに新しいバリエーションが出たのでちょっと紹介させてください。はい、暖房ストラップことぶき屋バージョン、はい、これが今月の末に発売になります。おー、今月末もうすぐじゃないですか。めっちゃ楽しみですね。そうなんですよ、はい、その楽しみは取っておいてもらって、今日紹介したいのは、はいはい、お、ここに用意しました10月発売予定の暖房商品、はい、暖房ナノフレーバーズ、こちらです。はい、ドドーンと、このスタジオ内に実物があるんですけれども、アーミンの目の前にこう飾られてあって、もういろんな色の暖房がたくさんあってものすごく可愛いんですけど、さらに色合いがすごい美味しそうに見えるので、もうそこがすごいヤバすぎます。その通りなんですよね、はい、アーミン、やばい、フレーバーズの名前の通り、はい、やばい、そうなんです、うん、フレーバーズの名前の通り味をイメージして、はい、この色って全部セレクトしてるんですけども、はい、ちょうど今アーミンの目の前に、はい、ピンクとオレンジがあるんですけども、はい、これって何味だと思います？いや、いちご、ピンク色はいちごストロベリーで、オレンジは柿柿じゃないですか。正解は渋いですね。これ答えは、答えはですね、はい、ピンクの方がこれがストロベリー、あ、ストロベリーですよね、はい、やっぱり、はい、オレンジの方がパンプキン、はい、あ、パンプキン、パンプキンなんですね、はい、かわいらしい。全部で8種類あって、はい、まあ、暖房ストラップの時にも紹介したオリジナル暖房のオリジナルのカラーがまずあって、はい、バナナ、パンプキン、ミント、はい、バニラ、ストロベリー、抹茶、チョコレートの全8種類、はい、この8種類がアミンが言った美味しそうなカラーリングで登場してるんですね、はい、めちゃくちゃ美味しそうです。なんかこう、もういろいろ名前聞くだけですごい食べたくなってきました。パンプキン、パンプキン、柿じゃないです、すごく食べたいです。でもこれフィギュアなんで食べることはできません、はい、そうなんですよね、すごい残念なんですけど、でもこれ、まあ、可愛いだけじゃなくて、ちょっと触ると、あと頭と腕が動くっていう、これは結構ポーズとかもつけれるので、たくさん集めて飾るのもすごく可愛らしいですよね。そうですね、ストラップと同じで、はい、これは動く、
アクションの部分があるので、はい、いろんなポーズにして可愛く並べてもらいたいですね、はい、ちょっとアミも早く欲しいです。あのこの商品情報についてはことぶきアナホームページまたは直営店舗秋葉原館大阪日本橋にてチェックしてください、またベロキュー公式 YouTube でも後日アップされますのでチェックしてみてください。以上アーミーのこれ高まりますのコーナーでした。そのテンション高いと紹介しましょう。これってカットされるの？よっ、おん、映ってる、映ってるよ。なるほどアピールしてる。映ってる下とかの問題映ると締め前の問題や下と猫おつながりみたいに下はきじゃない。 EV EV 楽しみだな。これ、あ